私の名前はミキ。息子と娘が一人ずついます。今日は私のママ友の話をさせてください。ママ友にマユコさんという人がいるのですが、娘の成績がいいことをいつも自慢してきます。自慢してくるだけならいいのですが、マユコさんの娘と同い年である私の息子のことを勉強ができないバカな息子といつも言ってくるのです。正直 LINE の返信もしたくないのですが、連絡事項もあるのでそうもいかず。そんなマユコさんとの LINE がこちら。こんばんは、ミキさん。もうそろそろ夕食も食べ終わった頃で暇だよね。こんばんは、マユコさん。何かお知らせですか？特にお知らせとかはないんだけどね。最近あなたの息子のしゅんくん、元気してるかなと思って。しゅんはとても元気ですよ。元気であり余って困ってるくらいです。まあ男の子だし仕方ないんじゃない？まあ元気がないよりはいいかなって思ってます。元気なのはいいんだけど、勉強もちゃんとしてるの？そろそろ元気だけじゃなくて勉強もしないとね。勉強はちゃんとさせてます。あまりきつく言いすぎるのもあれだと思って、そこまで厳しくは言ってないんですけどね。あら、そうなの？そんなことで大丈夫？来年は中学校に上がるんだから、しっかり勉強しないと。そうなんですけど、勉強が全てではないと思っているので、今はサッカーに打ち込んでいるみたいです。そんなこと言ってる暇あるの？しっかり勉強しないと、いい会社にも勤められないわよ。それはそうなんですけど、まだ小学生なので自由にさせようと思います。それに成績が悪いというわけでもないので。けど私の娘の理科は学年2位よ。さすが私の娘でしょ。リカちゃんは本当に勉強ができるんですね。シュンの順位は聞いてなかったです。自分の子供の順位も知らないの？リカはいつも2位か1位よ。私たち夫婦はあまり勉強に口うるさく言う方ではないので、さすがに高校受験などある時は言うつもりなんですけどね。そんなことじゃ先が思いやられるわ。ぶっちゃけた話、シュン君ってサッカーとか運動はできるけど頭悪そうよね。そんなことありません。親バカと思われるかもしれませんけど、シュンは結構何でも器用にこなすんですよ。でもリカよりはどうせ下の順位なんでしょ？1位を取ってから言ってもらいたいわ。テストの点数だけが全てじゃないですから。人間関係だったり、あとはスポーツだったり、行きたい高校に行くために成績が必要なら私たちもちゃんと言うつもりです。そんなのただの言い訳だわ。分かった。私の娘に負けるのが悔しいんでしょ？はい。いるのよね、負け惜しみで自分の家庭は自由にしてるんでとか言う人。そんなの勉強ができない子の親の言い訳だわ。ですからシュンはテストの点数悪くないですよ。見せてもらってるテストも平均点以上は取ってますし。だから何なの？私に意見したいなら1位を取ってから言ってよね。なぜそんなに順位にこだわるんです？別に何位だっていいじゃないですか。さすがにあまりにも低いようなら私たちも口を出しますけど、まだ小学生ですし。こんなバカな考えを持つ親なんているのね。シュン君にうちのリカとは遊ばせないように言っておいてくれる？バカが映ったら困るから。さっきから失礼じゃないですか。シュンはバカでもありませんし、そんな風に言われる筋合いもありません。だから私の娘より点数を取ってから言いなさい。ならお言葉ですけど、リカちゃんだって2位ですよね。リカちゃんより頭がいい人だっているし、リカちゃんより点数が低い人と遊んだらダメなら、ほとんどの人が遊べませんよ。本当は私だって遊ばせたくないわよ。でもそうしたら一人ぼっちとか意味のわからない噂を言われるから。そんなの私が恥をかくじゃない。恥とかの話じゃなくて、ご自身の娘さんが遊びたいと言ってることは遊ばせてあげてもいいんじゃないですか。親の勝手な偏見で友達の幅を狭めるのはどうかと思います。それでバカが映ったらどうしてくれるのよ。あなた責任取れるの？なんでそうなるんですか？そうよ、そんなバカな子供たちから自分の娘を守るのも親の役目よ。数年後にきっと私に感謝することになるんだから。そうですかね。私はそうは思いません。確かに勉強も大事ですけど、さっきも言った通り
その他の人間関係だったりっていうのも大事だと思います。そんなの親が整理して付き合わせてあげればいいの。シュン君みたいなバカな息子を持つあなたにはわからないかしら。いい加減にしないと怒りますよ。ご自分が何を言っているのかよくよく考えてください。そんなの分かってるに決まってるでしょ。これ以上あなたと話してるとバカが映るからまたね。こんな風にいつもバカにしてくるのです。さすがに私も頭に来ていましたが、親同士のいざこざに子供を巻き込むのもかわいそうだと思い、私は我慢していました。ですがこの数日後、ある驚きの事実が発覚し。この間のテスト、シュン君何位だったの？私の理科は今回も2位だったの。さすがでしょ？そうなんですね。おめでとうございます。それで、あなたの息子は何点だったの？今回シュンは95点を取ってきたので1位だったそうです。はぁ？どうせ嘘ついてるんでしょ？写真でも送りましょうか？まあ、リカちゃんに聞いてもわかると思いますけど。今、リカに LINE で聞いたら、シュン君が1位だったって。だから言いましたよね。シュンは勉強もできるって。なら、もしかして、今までの1位も？そんなわけないわよね。はい、いつも1位ではないです。いつも1位を取ってるのは、ナナちゃんらしいですよ。そうよね、偶然よね。あなたの子が私の理科より点数がいいわけないもの。でもたまにリカちゃんより点数取る時はあるみたいですよ。シュンに聞いたら1位を取ることもたまにあるって言ってました。そんな嘘までついて、まったくどんな教育してるのかしら。嘘はついてません。それよりご自身の教育方針を考え直した方がいいのでは。どういうことよ。あなたに口出しされるようなことは何もないわ。多分後日わかると思いますよ。何その言い方、喧嘩でも売ってるの？そんなつもりはないですけど、今日リカちゃんに会いました。ああ、今日はシュン君の家に遊びに行くって言ってたわね。バカが映るからやめなさいって言ったのに。まだそんなこと言ってるんですね。しかも子供にまで。事実だからしょうがないでしょ。リカちゃんが泣きながら今日話していましたよ。お母さんが絶対に1位を取れっていつも怒ると。1位を取ったらあの子のためになるんだから、家庭の教育方針に口を出さないで。私も口を出すつもりはなかったんですが、カンニングしろと言って無理やりさせてるんですよね。それはどうなんですか？何の話？何を言ってるかわからないわ。勉強ができて偉いねってリカちゃんに話したら、本当は勉強は得意じゃないけど、ママが無理やり点数を取らせようとすると話してくれました。でもこんなのズルだから良くないと、先生に話さないといけないと言っていました。はぁ、あ、嘘でしょ。今そこにリカいるんでしょ。今から迎えに行きますから。今リカちゃんは泣いて帰れる状態ではありません。リカちゃんにお願いされてお父さんの方にお電話しました。何勝手なことしてるのよ。他の家庭の事情でしょ。ですが泣いてる子をあなたの元に返すわけにはいきません。旦那さんの方にも説明をして迎えに来てもらうことになりました。嘘でしょ。旦那に話したの？全て話しました。大人が子供をこんなに追い詰めるなんて何を考えているんですか？だっていい点数を取らないと旦那は褒めてくれないもの。いい点数を取ったら私のことを旦那は褒めてくれるの。そんな風に娘を道具みたいに扱うなんて、同じ母親として怒りを覚えます。あなたには関係ないじゃない。どうしてくれんのよ。私は私にできることをしただけです。あとはご家族でゆっくり話し合ってください。ただお子さんを悲しませるような選択だけはしないことですね。はあ、どうしよう。それではまた。その後リカちゃんのお父さんが迎えに来ました。お父さんは出張が多い仕事らしく、まさかこんなことになっているとは思いもよらなかったみたいです。その後家で話し合いをした結果、真由美さん夫婦はしばらく別居することになったそうです。リカちゃんはお父さんとおばあちゃんたちと暮らすそうです。後日リカちゃんが、この前は迷惑をかけてすみませんと謝りに来ました。先生にも事情を話したそうです。リカちゃんがこんなにもしっかりしているのに、真由子さんがあんな態度なんて、少しはリカちゃんを見習ってほしいものですね。皆さんも
こんな自己顕示のために娘にまで偽装を強いるようなママ友にはご注意を。ご視聴ありがとうございました。動画の評価とチャンネル登録よろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。